それではね、戦後のカンボジアをまとめていきますね。で、カンボジアはね、意外と盲点なんですよ。ね、基本ね、人物を流していけば終わりなので、まあ、やっとけばね、点数になるんですけど、なかなかここまでね、手が回ってない人が多いようです。ね。それじゃあカンボジアね、まとめていきましょう。ね。カンボジアもですね、ベトナムと同じくフランスから独立をします。ね。フランスから独立して、独立した時のトップはシハヌークですね。でも、シハヌークはね、東南アジアオリジナル路線を、まあ、やろうとしますよね。まあ、東南アジアらしくってことね。で、スヤ島には不加入です。ね。スヤ島には不加入と覚えておいてください。でね、これシハヌークが、まあ、カンボジアを、のトップだったんですけど、この後ベトナム戦争始まりますよね。で、ベトナム戦争が始まって、アメリカがね、このベトナム戦争で苦戦をするわけです。ね。そうするとね、どうしようかって言ったら、隣のカンボジアにアメリカ寄りの政権を作ってですね、まあ、カンボジア側からもベトナムに圧力をかけようとします。ね。その結果ですね、アメリカがバックアップして、ロンノル政権っていうのができるんですね。ロンノルはアメリカ寄りの政権ですので、当然これで貧富の差が出てきますよね。で、それはけしからんっていうことで、カンボジアの社会主義者たちがですね、このロンノルに歯向かっていきますよね。まあ、赤色クメール、もしくはクメールルージュと言うんですが、赤色って共産主義のシンボルカラーだもんね。で、このポルポト、ね、このリーダーはポルポトで、ポルポトを中心としてですね、ロンノルを攻撃していきます。ね。で、この後さ、ベトナム戦争が終わりますよね。で、ベトナム戦争が終わったので、アメリカ軍がカンボジアから撤退。で、ロンノルがね、バックアップいなくなって孤立化しちゃいます。で、またシハヌークが復帰しますよね。で、今度ですね、中国が出てきてですね、ポルポトを援助します。で、ポルポト政権が誕生。ポルポト政権はですね、自分たちのことを民主カンプチアって呼びますね。で、シハヌークは軟禁されます。で、このポルポトはですね、文化大革命を真似た原始共産主義を訴えます。ね。まあ、昔に戻ろうぜって話なんでね。でね、こう、一番ね、人間が平等だった時代は間違いなく原始時代ですよね。だって文明が発達してないからさ、まあ、生きていくの大変だもんね。みんなで手と手を取り合ってやっていかないとね、生きていけないのが原始時代なんですよ。まあ、原始時代に戻ったらいいんじゃねって話で、じゃあみんな農村帰ろって、ね。農村に帰ってですね、農業をみんなでやって、まあ、つつましく生きていこうぜって話なんだけど、それはなかなか無理ですよね。いきなりお前農村帰れって言われても、はってことになるので、反対する奴らが結構いるんです。ね、特に頭のいい奴らはさ、お前何言ってんだよって話になるわけね。で、それでね、まあ、なんか、まあ考えればいいんだけど、ポルポトはね、まあそういう奴らをぶっ殺すんですよね。大量虐殺を実施します。そしたらね、これ行き過ぎなんだよ。で、カンボジアってね、この時にすごいね、人殺されますよ。特にね、知識階層がね、めちゃくちゃ死んでいきますよね。で、隣のベトナムも社会主義ですよね。で、ベトナムから見ると、このポルポトはやりすぎなわけです。間違った社会主義なんですよ。なので、このベトナムがカンボジアを放っておくことができなくて、ベトナムがカンボジアに侵攻します。ね。で、これに、慌てた中国がですね、まあ参戦して、中国とベトナムで戦争になります。これ中越戦争って言いますね。で、これでベトナムが勝って、今度はね、ベトナム寄りのヘンサムリン政権っていうのができるんですね。ところがさ、ヘンサムリンってベトナムがバックアップについてますから、まあそんな強くないんですよ。なので、こうヘンサムリン政権なんだけど、国内にはいろんな派閥ができて、まあ内乱が、内戦がね、スタートしますね。アメリカ寄りのグループを孫三派って言いますね。東南アジアオリジナル路線を行くシハヌークですよね。で、あとは中国寄りのポルポト派。ね。こいつらがですね、まあ、入り乱れて、内乱、内戦をするわけです。で、終わったのがね、91年ですから結構長いですよね。91年にカンボジア和平協定が結ばれて、とりあえずは終了です。ね。トップはシハヌーク。まあ、首相のフン・センはいいですね。で、日本から PKO で自衛隊が派遣されます。ね。PKO チェックね。国連平和維持活動ですよね。で、日本が初めて自衛隊を派遣した国はカンボジアになります。そしたら、カンボジアってたったこれだけなんですよ。みんな順番言えるといいよね。シハヌーク、ロンノル、ポルポト、ヘンサムリン、シハヌークですよ。ね。それぞれの政権が変わるときに、どんなことがあったのかっていうのをちゃんと覚えてると、さらにレベルが高いよね。
チハヌーク、ロンノルで、ロンノルのバックにはアメリカがついてます。これ、ベトナム戦争が関わってたよねって話よね。で、ポルポトのバックには、中国がついてます。ね。で、ヘンサムリンの裏にはベトナムがついてると。で、最後、シハヌークが復帰するという流れをしっかりね、押さえておくといいと思いますよね。で、1993年のカンボジアね、ポイント、見てほしいんですが、国連カンボジア暫定行政機構ってきたら、アルファベットで答えてください。アンタックって言いますね。アンタックね。アンタックってきたらカンボジア関連だって覚えておくといいと思います。さあ、カンボジアこんなもんですね。で、裏に行って他の東南アジアの国々をまとめておきます。基本ね、国を見て、なんか有名なものを一つ、ないしは二つ挙げてください。ね。出るところは大体決まってますよね。ビルマから行きましょう。ビルマもしくはミャンマーですね。アウンさんが独立運動で有名で、まあ、イギリスから独立するんですが、戦後行きますね。戦後はですね、ネー・ウィンがですね、社会主義化を進めます。で、この後軍事政権になって、ミャンマーに改称しますね。名前ね。ビルマからミャンマーに改称するんですが、まあ、このね、ビルマの民主化運動をした人、これがね、一番出ますよね。アウンさんの娘ですね。アウンサンスーチー、もしくはスーチー女子ですね。もう戦後のビルマってきたらね、アウンサンスーチーが民主化しようとしたって覚えてください。もうこれだけですね。アウンサンスーチーが民主化しようとしたビルマですよね。ノーベル平和賞を受賞してますからね。ここは絶対暗記です。はい、次。マレーシアとシンガポール行きますね。戦後マレーシア連邦ができますね。マラヤ連邦とシンガポールとサバ、サラワク。ここを足してマレーシア連邦になります。南関港はね、サバとサラワク軽くチェックです。ね。で、この後シンガポールがマレーシアから分離です。これが大事。ね。シンガポールがマレーシア連邦から分離しますね。首相リー・クアンユーですね。で、なんでね、分離するかっていうと、マレーシアはイスラム教でしょ？で、シンガポールはね、中国文化圏ですから、儒教が多いんですよね。で、しかも華人、ね、まあ、華僑でもいいですが、まあ、中国系が多いと。だどうしてもね、マレーシアといまいち歩調が合わないので、ね、マレーシアから離れていきます。ね。で、シンガポールは経済的な重要な地域なので、ニーズとして発展しますよね。新興工業経済地域は中学生の時にやってるはずです。ね。1981年ですね、マハティール首相がルックイースト政策を出します。ね。マハティールもね、覚えておいてください。マハティールのルックイーストね。で、ルックイーストって何って聞かれると、東を見ろっていうことで、マレーシアの東って、韓国とかですね、日本とか台湾なんだよね。で、韓国とか、日本とか台湾って、ハイテク製品で儲けてるわけですよ。ね。で、マレーシアも、まあ、ハイテク製品作ろうぜっていうことで、機械化、機械工業に力を入れていく政策になりますね。まあ、ルックイーストね、ちょっと覚えておくといいでしょう。ね。次、フィリピン行きましょう。ね。フィリピンはですね、米非総合防衛条約っていうのをアメリカと結びます。まあ、どうでもいいです。ね。悪者、マルコスですね。マルコス大統領がアメリカとくっついて、まあ、アメリカ寄りの政権を作ります。ね。これに対してですね、新人民軍 NPA っていうのが、まあ、喧嘩を売るんですけど、まあ、これ、福原ハップを元としてますよね。まあ、軽くでいいです。モロ民族解放戦線も軽くでいい。とりあえず、マルコスが悪者だって覚えてください。で、マルコスに立ち向かった有名人に、ベニグノ・アキノっていうんですが、このアキノが暗殺されます。で、嫁のコラソン・アキノが最後、このね、大統領になりますから、ですね、マルコスからの秋のね、コラソン秋の大統領って覚えておいてください。マルコスからの秋のね。で、タイはですね、日華ボイコット運動が起こりました。ね、これでタノム政権が倒れちゃうと。まあ、日華ボイコット運動でいいですね。なので、まあね、とりあえずビルマってきたら、あ、アウンサンスーチーね。シンガポールってきたら、あ、マレーシアから独立ね。ね。マレーシアのマハティールってきたら、ルックイースト政策ね。フィリピンはマルコスから秋のね、ね。タイでは日華ボイコット運動ねっていうぐらい押さえておくとね、ここはバッチリだと思いますね。最後、スヤ島とアセアンね、を見ておきたいんですが、ちょっとね、近現代に重視がある学校、特に戦後史にね、重要史が推してる学校はね、この最後のね、99年が出てきますね。カンボジアが入ってアセアン10ですね。カンボジアが入ってアセアン10。
これに日本と中国と韓国を足すと、ASEAN10 プラス3って言いますね。ASEAN10 と ASEAN10 プラス3で、それぞれ何を足すと、そういう風になるのかっていうところをね、しっかりと覚えておくといいですよね。まあ、日中韓がプラス3だよっていうところをね、覚えておいてください。